皆さん、こんばんは。クラインタコの言いたい放談の時間です。クライン先生、こんにちは。こんにちは。またお会いできてありがたいことです。いやいや、こちらこそありがとうございます。相変わらずですけど、プーチン大統領が、小型戦術核の使用を結構示唆し始めましたね。本当というか、まあね、やっぱりこれね、アメリカとロシアの喧嘩だね、はっきり言って。そうですね。それでね、それだってね、もともとは言ったらアラブの春っていうのがあって、はい、あったでしょ、2000年に、あの頃からがもうずっと引きずってるみたいね。だってロシアはね、シリアのね、王家をね、助けてね、結局だからアラブの春にね、賛成して、それからずっと石油のね、関係でね、密接なね、情報交換やってたっていうから、まあ、だから今回はそういう意味ではおっしゃってる中東の諸国一つとして制裁に加わってませんよね。あの新米国のサウジアラビアでさえ対ロシア制裁に加わってない。それからバイデン大統領の、増産してくれと、石油を、それもはっきり断ってますね、オペックは。まあね、だからその辺は簡単に ねアメリカがどうのというような問題がなくてね、急に突然出てきたんじゃなくて、もう10年20年前からソ連の崩壊頃からのね、いがみ合いがここで、戦争という形で出てきたんだと思う。でもドイツなんかはや、なかなかね、先生なんかは渡せっていうのをね、渡さないのはね、一つはね、もうドイツ、それ渡したらドイツが戦場になっちゃうから、すぐ近くだから。なるほど ね。でもう一つは、昔からね、ドイツが何かやり始めると必ずね、ドイツが敵になっちゃうわけよ、1次も2次も、今回はイギリスさんとアメリカさんと先にやって、私の方はもうなんとかもうお尻叩かれたりして、ようやくね、それもね、あんまり武器を渡さないんじゃないかな。そうですね、まあ、この間ちょっと今日のフロントジャパンで私に言ったのは、ドイツはね、対空、つまり戦闘機とかヘリコプターを撃ち落とせる、自走砲型の、装甲車というか戦車ですね、これを 100台ウクライナに送るって言ってるんだけど、でもそれは、すごいな、これ制空権完全取れないなと思ったら、弾薬が1割ぐらいしかありませんっていうね、それでどっかで調達したいと思ってるっていう発表見たときに、ドイツはしたたかだねと、だってね、もう歴史から見たら、近代歴史はもうドイツが一番ね、なんか言ったらドイツが主人公になって、最後はね、めちゃくちゃに叩かれるわけでしょ。一番屈辱的だったのはね、ドイツを2つに分けてね、ソ連とアメリカで、ね、西ベルリン、西ドイツ、西、東ドイツなんてやったら、あれはね、もう忘れられないと思うよ、ドイツ人は。まあそうですね。いや、それとあれですね、どうですか、これ正直な話、ぶっちゃけた話、イギリスとアメリカはともかく、ヨーロッパの EU の、ドイツもフランスも、これ戦争ってのは喜んでないでしょ、これ。もう全然、だから武器だってね、武器を送った途端に今度ドイツのところ飛んでくるよ。ああ、そうですよ、だからそういう可能性出てきますからね。だからね、もう慎重なのよ。だから マクロンがね、今度また再選されたでしょ、ドイツ大喜び、やっぱりなんだかんだ言って、フランスのね、マクロをちょっとね、前や上げといて、後ろからいろんな知恵貸してっていう、そういうのずつ来たからね、だからみんなね、ほっとしたような顔してたよ、マクロがね、再選されたって言ったら、まあ本当にそういう意味ではね、
グローバルエリートが選んだマクロンですから、あのルペンさんとはねちょっと違うっていうかね。ただあれですね、この予想で言うと、あのルペンは、大統領選挙では負けましたけど、地方ではすごく支持率の高いところがあの多いから、地方選挙で国民連合という、まあ、ルペンさんの率いる政党は伸びるだろうとは言われてますけどね、まあね、とはいえね、なんかやっぱりね、EU としてはやっぱりあんまり来てルペンなんかにね、は絶対ダメでしょうね。だってルペンは EU 脱退言ってるわけですからね。そしたらどうなるかって言ったら、もうあと残ってるのはね、強いリーダーとして残ってるのはドイツだから、もっとバラバラバラになってね、あっという間にね、今度ドイツが敵になってね、あのフランスやらイギリスやらアメリカがね叩くっていうことありえるもん。まあそれもありますね。はい、まあそういう意味では本音はもう EU は高いエネルギーを国際エネルギー石油メジャーから液化天然ガスとして買いたくないって、3倍値段するそうですからね、ロシア製よりもね。だからあのはっきり言うと戦闘を望んでるのは英米と、まあ、いわゆるディープステートと言われるその石油メジャー、食料メジャー、武器商人、国際産業複合体、こういう人たちですよね結局ね。迷惑してるのはウクライナ国民と、石油、あ、今上がってますもんね、嬉しくてしょうがないでしょ今、ね、バラバラにしてね、人バラバラにしないようにしてね、またアラブの春みたいなの来たら困った、その辺で上手にね、手綱を締めたりね、ね、あのグルメとしてるんだと思う、今アメリカあたり。いや、あの今のこのウクライナ戦争で、損するのは EU とロシア、それで得してるのはあのアメリカとイギリスですよ、というふうに 見方もあると思いますね。武器やらないやらみんな送ってるんだもんね、人は送らないでさ。そうそう、だから、ね、攻撃してるわけよ。だから そういう意味では戦果がね EU に及ぶ可能性だってあるわけですけども、アメリカとイギリスはそれはないですからね。イギリスとって何でもないわけよ、そう島国だから。まあそうは言ってもね、飛んでくるだろうけどね、いやまあそれはないと思いますね。だからやっぱり EU の本音は戦争を望んでないっていうことでしょ。そう、でそれはバイデンの政権はまだ望んでますよ、プーチンを追い詰めるまで。イギリスもね、今武器やなんかね、ウクライナにね渡すって言ったってタダがないからね。もちろんそうね、しっかり者ですよみんな。だから戦争の本質を見て分析した方がいいですよね。単にあの白とか黒か、ね、悪人か善人かみたいな、こういう乱暴な振り方は戦争はしない、戦争については考えない方がいいですよね、そういうのね、はい、だってそうだからこそ戦争しちゃうんだから。そうですね、明確な理由があるんでね。そうそう、はい、ありがとうございます。ぜひ、そういう視点で、まあ、この本今ちょっと絶版になってますけども、どっか古本屋とかインターネット上参照もあると思いますけど、そういう発想を養うためにもこの本ですね、あの探していただいて読んでいただければと思います。クライン先生の著書でございます。どうも、はい、ありがとうございます。はい、お世話になって、じゃあまた来週先生よろしくお願いします。だんだんいろんな状況動いていくと思いますけども、はい、頑張ってください。はい、ありがとうございました。どうも。